そうですね、オーストリアのウィーンにいます。ウィーンのシェンブルン宮殿、中世ハプスブルク家のですね、宮殿だったかで、ハプスブルク家は中世から、650年ほどこのウィーンに居住しておりました。王宮というのが市の、中心にあるんです。で、宮殿は別途でね、設けられています。今、宮殿の中をね、探索してきたんですけど、宮殿まだすごいですね。いろんな調度品、ね、歴史あるもの、価値のあるものがね、いっぱいありました。まあ、入るのは有料なんですけどね。庭園はこれ無料で入れるみたいです。すごいですね、この庭園。この花とか綺麗でね、庭師とかの人がちゃんとね、手入れしてます。いや、それは宮殿です。かなり広いですよね。で、こっちが噴水になってるんですけどね、こちらのね、銅像もなかなか素晴らしいです。で、今すごく2012年の6月の30日、すごい暑いんですけどね、35度ぐらいあるのかな。で、この水のね、音と水しぶきでね、ちょっと涼しさを感じます。前回来た時がね、2006年の1月の23から27、雪積もってたんですよね、6年半前。今はね、全然違うね。やっぱ季節が変わるとやっぱり雰囲気も変わってきます。